皆さんの観察力をテストしてみましょう。90秒間3つの間違いを探してください。問題は全部で5つです。始まります。第1問。残り30秒です。残り10秒です。タイムアップです。答え合わせです。第2問。残り30秒です。残り10秒です。タイムアップです。答え合わせです。第3問。
残り30秒です。残り10秒です。タイムアップです。答え合わせです。第4問。残り30秒です。残り10秒です。タイムアップです。答え合わせです。第5問。残り30秒です。残り10秒です。タイムアップです。答え合わせです。クイズはこれで終わりです。チャンネル登録をしていただければ、より楽しいクイズでお返しします。ありがとうございました。